クレヨンしんちゃん宇宙で、あちょー、友情のおまかれて、かやーい、あん、スタートボタンを押せば、はい、しんちゃん続きからやっていきたいと思います。はい、どのファイルを呼び出すんだ。そうだ、難しいモードだった。このファイルでいいんだ。プレイデータを呼び出したぞ。頑張ろう、難しいモードだからね。はい、あ、そっか、喋んないんだった。手伝えって言われたんだよね。はい、だからとりあえずブリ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 、白はちょっと違うよね。ブリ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 、なんだ、しんのすけ、幼稚園には行かなくていいのか。休んでる友達も多いと思うけど、幼稚園にはできるだけ行った方がいいぞ。だって、じゃあ行こうよ。ブリブリ、ほっほっどん、どうやって行くの。ブリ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 、ミサエ、ミサエ、なに、しんちゃん、朝ごはんまだなんだ。今準備してるところよ。え、何もしてなくない？新聞を取ってきてくれないかしら。なるほどなるほど、自分でやれば。はい、母ちゃんの手伝いをするぞ。すごい、これこんなあった？アニメって感じ、すごい。上がる。結構上がることない？ブリブリ、テンション上がるな。なんだ、しんのすけ。新聞。どこに置いたっけな？さっき読んでそのあたりに置いて。大丈夫？ちょっと。どっかに落ちてるってことね。あった。なぜこんなところに。あと、オートセーブ入るタイミング独特。新聞だぞ。随分と汚れてればね、どういう読み方をしたら。確かに。はい、ありがとう、しんちゃん。金？お金いただきました。母ちゃんがひまがプリン食べたくないからオラにあげるって。いい加減なこと。そうだよね、お手伝い回数はあと2回ですよ。これでヒロシかな。なんだ、しんのすけ。違うわ、幼稚園の話してる。ブリブリってなると、あと白ぐらいじゃない。そうね、このぬるぬる動いてんのすごいよな。汚れてるからオラに洗ってほしいって。じゃあ洗おう洗おう。はい、白をきれいにするぞ。いいな、このいちいちアニメのタイトルみたいなの入るのいいな。3D 本体の向きを変えて白を洗ってあげましょう。 L か R で水を発射して、発射して。わ、苦手なやつだよ私が、これ。白、ほら白、くそ、ほい、よいしょ、わ、すごい、時間もゼロだよ。ふふー、照りますな。めっちゃギリギリじゃん。白むずいって。よかったね、綺麗になって。よし、ほっ、
何の用だ、しんのすけくん。何の用だって言われた。はい、なるほど、これで幼稚園行くらしいですよ。早く売ってほしかったよね。うん、梅先に話すのが梅っていうね。しんのすけくん、積み木が散らかってると片付けた方がいいぞ。そうね、それはしんのすけくんが遊んだ積み木でしょ。料理とかお片付けができる家庭的な人がお嫁さんになれるんだぞ。あら、そう、じゃあ私がじゃあしょうがない、片付けるしかないよね、当然じゃない。あら、オラは仕分け人だぞ。仕分け人みたい。あ、なるほどね、四角三角と、はいはいはい、まあ、それが上画面かわいい。三角ばっかやな。照りますな。まあ、これは余裕ですよ、賞味ね。めっちゃタイムボーナスくれるやん、ありがてー、やったね。どうよ梅、やればできるじゃない。次からお片付けは進んでやるのよ、しのすけくん。あら、あ、チータおる。よ、なんだよしんのすけ、なんでセーターはひまわり組にいるの。幼稚園に来てる人が少ないからしばらく一緒のクラスになったんだよ。へえ。しんちゃん、なに、お庭にボールが転がったままよ。バラ組が遊んだボールだぞ。散らかったボールを見て見ぬふりはよくない。まあよくないけれども。チーターが片付ければいいの、チーターが。ねえ。はい。お片付けは大変だぞ。だぞ。待って、全くさっきと一緒、びっくりしちゃった。あ、そう、虚無だよもう。ゴムボール色悪っ。さ、タイムボーナスもらおう。照りますな。210、まさかここまで同じだと思わなかったな。よくできたわね、しんちゃん。まあね、公園に行ってくるぞ。おい、しんのすけ、遊びに行ってる場合じゃないだろう。おお、父ちゃん、なんで昼間から家にいるの。さては、会社をサボった。よくないな。カスカベが宇宙に飛んできちまったから、行きたくても行けねえんだよ。おお、そうでしたな。しんちゃん、幼稚園から帰ったら風間くんたちを助けに行くって昨日言ってたでしょ。おお、こってり忘れてた。それを言うならすっかりでしょ。ああ、よく寝た。ミサイさん、飯。最悪。何よ、飯って。ほんと、働かざる者食うべからずだ。もぐもぐ。自分のこと。あ、俺の飯食うな。寝るか食べるかエバるかしかないの。ほんと許せない。それが私の仕事だ。ほんと油断も隙もないわね。そんなに褒められると照れるではないか。お、しんのすけくん、
もう修行から戻ってきたのか。準備が整ったら早速星へ向かうぞ。ほら、修行じゃなくて幼稚園に行ってたんだぞ。仲間と共に生活をすることも立派な修行だ。リズム感を養ったり、競争心を高めたり、ルールを守ったり。ルールを守ったりってところはちょっとあなた一応学ぶべきじゃないの。幼稚園で学ぶことは全て修行の一環だ。もぐもぐ。妙な理屈だけど、当たらずとも遠からずね。俺の飯。かわいそう、ヒロシ。ねえ、風間くんたちはどこの星にいるの？宇宙船内蔵のレーダーによると、パワースポットの反応が3つの星で見つかった。1つはアニマル星。この星のリーダーはとても自分勝手な性格だ。もう1つは乗り物星。一見この星のリーダーは野蛮そうに見えるが、内面は弱々しい。最後の1つはピカピカ星。この星はとてもギラギラした欲望の塊で満ち溢れている。じゃあ私ピカピカ星かな。心当たりがあるようなないような。ごちそうさま。準備が整ったら私に声をかけてくれ。じゃ。また寝ちゃったぞ。俺の飯。よくそんな食べてすぐ寝れるわね。そこだけ褒めた方がいいんじゃない？ね。昼。え？惑星行く？あら、しんちゃん。これどっかに行くの？ああ。いろんなとこ行けるんだ。じゃあね、しんちゃん。商店街誰かいるかな？うわ、行った。何の用かな？ちゃんと声あるんだね。立ち読みはダメよ、出た。何の用、僕。あれなんだ、同じことなんだね、言ってもね。ペニサソリとかいないのかな。ああ、え、待って、ウリマクリオじゃん。大好きなの、ウリマクリオ。あら、僕、お久しぶり。え、最高、大好き、ウリマクリオ、かわいい。何度言ったら分かるのか、セールスマンがセールスレディーだって言ってるじゃない。今僕に構ってる時間はないの。隣の人と間違われたとか。そうね、一応女なのよね。なくしちゃったのよ。大変ね、売りまくりよ。も商売道具の学習教材よ。業績トップのこの私がこんなミスをしたなんて会社にバレたら一大事だわ。そうね、大丈夫よ。そうだった、業績トップなんだよな、売りまくりよってな。探し物を見つけるぞ。売りまくりよのためなら頑張るよってしょうがないな。ねえ、ただどこにあるの。え、道すがら落ちてたりしないのかな。ブリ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 。特に落ちてる感じはないけど。ブリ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 。意外と移動。しのぶちゃん。おろしんちゃん、おひさ。ちょっと待って、私の好きなキャラばっか出てくるんだけど。わからない。ボディーガードしてあげるわ。いや、しのぶちゃん。しんちゃん。しのぶちゃんいたら何も負けないんだけど。ななこもおる。ブリブリ。ななこお姉さん。あら、しんちゃん。ウリマスさんがなくした学習教材を探してるんだぞ。そう、当然だからね。
またね、しんちゃん。どこにあんの？ブリブリ？ブリブリ？ブリブリ？中かな。でもぐらいしかもう行くとこないよね。ブリはクリオで終わっちゃうじゃないか、今回ちょっと。ブリブリ？ブリブリ？ブリブリ？そんなんで終わるわけないか。おお。君は確か。ななこさんの彼氏です。ちょっと探してるの。そう、勉強が関心な子供だそうだよ。黒い服を着た男は公園の草むらに隠れ何かさ、何お父様ブリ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 誰だ、黒い服ブリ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 、これが一番動くの早いんだよな。ブリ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 黒い層。こんにちは、しんのすけ様。草むらに隠れて、愛お嬢様を見張っていました。なんだ、そうなんだ。そう、探して、あ、愛ちゃんに言えば黒い層が探してくれるよ。車の運転中にどっかで見かけました。家の近くだったと思います。マジか。ありがとう。さすが黒いそ。アイちゃん。しん様。アイちゃんマジ可愛い。アイにもお手伝いできることはないかしら。しん様、もうお別れですの？まだお話ししていたかったのに。マジそれ。ブリブリ。アイちゃんいっぱい出てくる映画とか作ってくれないって。ブリブリ。思っちゃうよね。ブリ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 。もうとりあえず家に帰ればいいんだね。ブリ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 。家に帰る方法がさ。ブリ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 。しのぶちゃんに喋るだからな。ブリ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 。待って、私さ、星に行ってさ、冒険すると思ってたのよ。冒険のぼの字もないんだけど大丈夫？おろしんちゃん、おひさ。家に帰る。もっとね、しんちゃん。しのぶちゃんってすごい女子力高いじゃない。そういうところも私好きな。あったよかったね。これ見つけてくれたお礼を受け取って。どうもありがとう。じゃあ帰ろう。ブリブリこブリブリこ。あ、でも帰ろうとしてもこっちからじゃ帰れないんだっけ。ブリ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 。誰かいる？ブリポドンポ。ブリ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 。このコーヒーっていうのどんだけ立ってんのって話だよね。ブリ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 。誰もいないの。ブリブリ。あ、いた。あら、しんちゃん。愛の力で、まあ、愛の力だよね。そうだよね。やっぱラブは世界を救いますからね。ブリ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 。この前言ったやつか。ああ。しんちゃん、聞いて。話しかけない方が良かったぞ。僕とホラー映画どっちが好きって聞くのよ。ああ、そうだよね、ミッチーホラー映画好きだもんね。しんちゃん聞いてよ。同じこと話すんでしょ。ほら、難しいわよね、ホラー映画って必要よ。ブリブリ。やっぱ人生に必要だと思うね、ホラー映画って。ブリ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 。もういける？何の用だ、しんのすけくん。いける。行きたい星を選びたまえ。乗り物星。ピカピカ星。あ、出た、これ
無理無理。よいしょ。ああ。これなしでつけないの？よいしょ。思ったより遠くない？取れないし意外と。よいしょ。あ、オッケーオッケー。スピード出せばいいのね。おらおら。早いよ。あ、終わった。でも何事もスピードを出しすぎるってよくないよね。輪っかも当たっちゃダメなんだ。あ、なにこれ、ショップあるよ、ショップ。あれ、なんでこんなとこにいるの？いらっしゃい。なんか買っていくか。はい。はい、ダーリー。時間アップってでもよくない？はい、ダーリー。うん、アップも買っとこうか。はい、ダーリー。はい、ダーリー。めっちゃ買うやんって。やっぱ不安ですから難しいモードにしちゃったから。ステージ1。はい。上から見るとピカピカ光ってたのに、降りると真っ暗だぞ。おそらくこの町は資金面が厳しくて、パワースポットの力を引き入れることができない。辛すぎる、資金面がとか。じゃあ明るいところにパワースポットがあるの？そうと限ったわけではないが、まずは明るい場所を見つけるのが先決だ。おお、手袋が反応したぞ。ん？手袋をはめなさい。パワーハンド装着。パワーハンド装着。手袋がピカピカしてるぞ。これぞ奥義、ピカピカ剣。そのまんまですな。わかりやすさが大事だ。おじさん、どうして手袋の色が変わったの？この近くにパワースポットがある証拠だ。まだパワースポットの力を手に入れていないのに。パワースポットのある星ではそのパワースポットの力が使える。ただしその星を離れると使えなくなる。だから離れても使えるようにするためには、パワースポットを見つけて直接力を吸収するしかない。よし。あ、制限時間あるんだ。だからあれ時間っていう概念があったのね。そう、制限時間苦手かも。は？何フィーバーって。フィーバーって何だから。ほいほい。余裕だわ。まあ最初のとこだから。え、これどうしたらいいんだったっけ。じゃ泣くんじゃない。ビリビリ。あれ、あ、これか。なるほど。おしゃれ。ほっ
よいしょ。はいはい。ビリビリ。最初のとここれ押してないわ。押せばよかったね。まあ、いっか。よし。なんかある？え、待って、どっちがいいんだろう。とりあえずこっち行くか。いいね、なんか綺麗だよね、このステージもね。フィーバー言うてるわ。チョコビがあれだよな、HP 回復でしょ。何？危な、そんな上から降ってこないでよ。ほんと。なるほど。すごい開く。まあ言うてステージ1ですからね。そんな。なーに、そういうことか。はい。はい。ちゃんとしてるわ。なんやこれ。どういうこと？白かな。あ、違う、これ。はい。かわいい。そう、敵邪魔。よいしょ。え、無駄な接触しなくていいかなと思ったけど、しちゃうよね。フィーバーじゃないの。落ちちゃった。めっちゃおるやん。わあ、クリアした。意外と、意外とでしたね、やっぱり。うん。ひま、これは宝石じゃなくてただのネオンだぞ。宝石じゃないったら、宝石じゃないの。本当に諦めの悪いお子様だぞ。やれやれ、親の顔が見てみたいものですな。かや、このままではダメだ。しんのすけくん、なんとかならないか。オラじゃどうにもならないぞ。今はひまわりさんの機嫌を損ねるわけにはいかない。しんのすけくん、私に任せなさい。ほーれほれほれ、ひまわりちゃん。パワースポットに行けばイケメンがいっぱいいるらしいぞ。かやかや、私と一緒に見に行かないか。かや、まあそんな嘘ついて。本当だ、よりどりみどりだぞ。ひまの機嫌が治ったぞ。見ごいだろう。見ごいぞ、心眼の師範アイ。さあ、ひまわりさんの気持ちが変わらないうちに行くぞ。しんのすけくん、君はそっちを探したまえ。私はこっちを探してみるよ。はーい。最悪、すぐ寝るやん。何よこの犬。シロ、やめるんだぞ。ゴアウェイ。ねえねえ、そこのお姉さん。ふう、あら、
ユウはカスカベでお尻を出してた子ね。ここで何をしてるの？メイは、何してたんだっけ。あ、思い出した、ショッピングだわ。ケイト姉ちゃん、聞こえてる？まさか任務を忘れて遊んでないでしょうね。オフコース、もちろんパワースポットを探してたわよ。ほうほう、お姉さん、それは奇遇ですな。ディアリー、ユウもそうなの？ミーたち気が合うわね。ケイト姉ちゃん、一体誰と話をしてるの？早くパワースポットを見つけてよ。ほらほら、子供じゃないんだから、そんなに何回も言わなくても分かってるわよ、もう。ならいいけど。じゃあ、通信切るわね。ほんと、ツーは心配性なんだから。じゃあ、一緒にパワースポットに行きますか。あら、一緒に行きましょう。一人で探すより、みんなで探した方が早いわ。やばくないこの人。その通りだぞ。でも、その犬はちゃんと捕まえておいてね。かや。あれ、おじさんがいないぞ。ま、オラにはお姉さんがいるから、いっか。あ、おじさんとお姉さんってまあまあそうよね。なるほど、これで次ね。はい、ピカピカ鉱山。はい、ということで今回一旦この辺で終わろうかなと思います。次回でこのピカピカ星クリアできるかな、どうだろう。はい、ということでこれで終わりたいと思います。バイバイ。